CFO というポジション、会計士としてベンチャーに行くっていう意味では憧れるポジションなのかなと思うんですけど、CFO の魅力ってどんなところにありますか？で、司法をやる上では、やっぱり経営陣の一員であるので、いろんな経営陣の方と肩を並べて一緒にやるっていうところはすごい魅力かなと思う。経理財務とかの部長とかでは会えないような方とお会いしたりとか、そのミーティングで価値を出すみたいなところはやっぱ仕事のやりがいだとは思いますし、それに見合った対価とかも結構設定されることも多いので、やっぱりその面での魅力っていうのはあるのかなと。